相手のボールを奪い自ら得点。ここでも4点差。さらに1点差。崎浜が会場の空気を一変させる。残り36秒、託されたのは まさに劇的大逆転。崎浜の活躍で最大17点差をひっくり返した福岡第一、準決勝進出を決めた。